すげえ。今日は社員1人一発ずつ上がります。すごいですね。わ、まだあるんだ。わ、どこから。わ。通常フォレスタヒルズさんここまで大きいのは開けてくれないんですけど、今回 A チームのためにですね特別許可をいただきましてやっていただいております。あ